酒の旨味を凝縮して、このキュウリに絡めていく。これが大事です。これうまそうだな。どうも、ダッツの男、リュウジです。その男じゃなくて、この間前澤さんと撮った時に自分の白さにびっくりしたもんね。ということでさ、今回はですね、2本目ということで、ちょっとね、私の気持ちよさを補足していきたいと。何をするかというとですね、これです。夏はね、キュウリ食いまくり。飲んだ時のむくみ軽減してくれるので、僕にもってこいの食材なんですけども、皆さん、キュウリってどうやって食べます？大体皆さん生で刻んだり、叩いたり、マヨネーズつけたりして食べるじゃないですか。今回はですね、キュウリ火通します。キュウリの炒めです。キュウリとニンニクだけ使います。夏に非常に美味しいキュウリを使ってですね、キュウリの翡翠炒めをですね、作っていきたいと思います。リュウジのバズレシピ。材料紹介いきます。まずキュウリ3本で、ね、300g ぐらい、3本で 300g のもの、はい、でニンニク、他の調味料は概要欄に書いてありますので、でもすごいシンプルです今日は、はい、じゃあやっていきたいと思います。じゃあですね、やっていきたいと思うんですけども、何が、必要かっていうことですね。キュウリってどういう効能があるか知ってますか？カリウムが豊富なんですね。でカリウムっていうのはですね、むくみをね軽減するっていう効果がありますので、キュウリのね料理をねポリポリ食べるとね、次の日のむくみが全く気にならないと、そういう効果がありますので、動画ねいつもねリュウジさん太ったとかって結構コメントつくんだけど、あれ太ってないんですよ。酒でむくんでるだけなんですけども、なんとそのむくみが全く気にならないと、ということで、これは飲むしかないですね。ということで飲んでいきます。ああ、キュウリ食べるから大丈夫。今日はということでやっていきます。はい、じゃあやっていきたいと思います。まずニンニクです。ニンニクの香りをねちょっと効かせた方が、あの翡翠炒めって中華料理のことですね。中華料理でねあるんですよ、翡翠って。まあ全部潰して一回ニンニク出しとるやんって なりますけど、だってしょうがない、ニンニク好きなんだ。でね、ニンニク嫌いな方はね、ニンニク抜いてもらってもいいんですけども、今回のに限ってはニンニクのこの香りが非常に重要なんで、ニンニク嫌いな方は少ないです。無理することないです。で、キュウリなんですけども、これねヘタをね、切り落とします。まずで、これはね、食べます。ちなみにこれレモンシャリです。うまい。で、剥くんですけど、これね、わかります？これ剥くと翡翠色になるの。皮を剥いて炒めるのが翡翠炒めなんですね。どうしてもね、炒めたりするとキュウリって皮のね、青臭さがね、気になったりするんですよ。青臭さっていうのは大体ね、全部ね、この皮なんですよね。今回はちょっと味のために剥きます。こんな感じですね。余った皮をどうするかというと、もうね、これは ねここに入れてください。お塩ね、お塩、ごま油、味の素、胡椒ですね。はい、これにあえればその辺の草でもうまくなるんですよ。これうまっ。むしろ皮でいい。これうまいっす、マジで。レモンサワーがギャンギャンする。はい、全部飲んじゃいました。斜め切り、そこまで細すぎないでいいです。まあ、1センチ、あるかないかぐらい。斜めに切るのはキュウリ長さを持たせたいからですね。こんな感じで切っていきます。あの火を通したキュウリってね、こんなにうまいかって思うんで、絶対。はい、こんな感じです。はい、じゃあ炒めていきたいと思います。まずね、油、引いていきます。まあ、大さじ10ぐらいで火かけます。で、ニンニク、ちょっと2かけにします。ちょっとね、2かけ分ね、ちょっとね、ふつふついって、香りが出てきたら、キュウリ投入です。じゃあ、ここから中火。ここで、塩コショウ。パラパラーっと、軽く振ります。こうするとね、浸透圧で、キュウリにですね、水分が出てきます、これね。中華ペーストですね。まあ、ウェイパーとか、トミシャンタンとかですね。これはね、小さじ、今回ちょっと半分ぐらいにしておきましょうか。で、全体的に炒めていきます。ブラックペッパー、これもね、キュウリの青臭さ、みたいなもの
消してくれますんで、まあ、思ってるね、2倍ぐらい入れてください。日本酒を入れていきます。酒です。お酒に入れて、僕に大さじ1入れていきます。イエス。で、よくね、混ぜます。ま、あの炒めながら混ぜていく。あのアルコールがを飛ばしますね。酒の旨味を凝縮して、このキュウリに絡めていく。これが大事です。なあ、この、あー、この代わりに飲める、どうしようこの代わりに飲めるのに、どうしようもう手元にドンしかないよね、ドン。あー、最高。料理するときは味見してくださいね。味見大事ですよ。うまいんだけど、中華スープね、もうちょい、なんか小さじね、3分の2ぐらい入れましょうか。はい、最終的に。あのお酒のつまみにするんだったらちょっと濃い方がいいし、普段の副菜に作るんだったらもうちょっと薄い方がいいです。これ、ね、味見して決めてください。こういうやり方ね、あの動画で説明しないとね、なかなかできないんでね。僕は結構濃いめなんで、少なめに入れて最後に足んないなと思ったらやるっていうやり方、すごく大切です。はい、じゃあ持っていきます。きゅうりはね、ちょっと持ち上げた時に軽くちょっとしなっとするぐらい、わかるかな、ちょっと周りが透明になるぐらいですね、炒めてます。これ以上やっちゃうとね、クタクタになっちゃうんでね。これうまそうだな。お肉が欲しい方はね、なんか一緒にささみとか入れて炒めていただいても全然美味しいんでね。スイッキュウリ炒め完成でございます。ちょっとしまんねー。はい、ではできました。食べていただきます。なかった。いやもうこれで夏感じちゃうよ俺。じゃあいただきます。あ、じゃあいただきます。これ最高の炒め方。きゅうりのジューシーさがふわっときましたよ。最高でございます。きゅうりって青臭さが多分すごくあると思うんですけども、全くないですよこれね。かうまっ、うん、助っ人を召喚したいと思います。いでよ助っ人。じゃあいただきます。少々のポカリ割りを飲んでるんですけど、どうしたんですか。うまくないですか。まあうまい、うまいっす。まあうまい、いただきます。うん、めっちゃうまいっす。これうまいっしょ。正直、うん、俺キュウリそんな好きじゃないですけど。おお。でも皮ないだけで全然違いますし、そう、皮を全部なくすと青臭さ全くなくなる。炒めたキュウリがあんまり美味しくないっていうのは、皮がね熱されて青臭さがものすごい強調されるからなんだよね。だから全部剥いちゃうとこんなに食べやすくなる。中華スープ系のこう味付くとめちゃめちゃ合いますね。きゅうり嫌いのお子さんとかがいる家庭でこれ出して克服できそうですね。できそうだねこれはね。大丈夫ですか。大丈夫ですか。でも僕元から、元からそうだよ。あ、パネルで出すんだと全然もう何でも出ましたです。はい、ということですね。マジうまいっす。炒めたきゅうりのうまさを皆さんとぜひ共有したいんで、乾杯しましょう。ピカルスとこです。ポカリ割り？ポカリ割りの焼酎ポカリレモンサワー。そうっすね。やばそう。どうした。いや、なんかここの方が早く回るかな。早く何をしようとしてるの。何をしようとしてるの。僕いつもこんな感じなんですよ。